身がちょっと入れすぎて、うん、皮が硬くなったから、うん、剥いといて、なんか利用しようかと、うん、切ってやる。うん、皮がもう硬いんだよね。これあの皮こし食べる豆焼き。ああ。うん、待って、ほんで皮が硬くなって、うん、だけまあ身だけなんとか。うん。本当はねこんなになったらもう。どんなんやったら完璧にこの白に、うん、さやが白になっていかんってこと。白になったら身がいっちゃらね、うん、ええということ。この中の豆の身がどういうこと。ええということ、悪いということ。いや普通そんなにまでおかんけどね、うん、2、3日取りに行くの忘れたの、こんなの。うん、収穫にいかだった。うん、これしとくのでもだいぶ違う。うん、どれがあるの。結構あるで、多分。え、結構あります。ないないまだあの薄い言うてね、うん、豆が食べれるのがあるわけよ、うん、さやが食べれんがかそうて、うん、それができたら、出来出したら豆ご飯が炊けれるわけ。うん、この今やりよるやつの豆とのその豆ご飯の豆との違いがよくわからんけど、これはねこれはこんなに食べるもんじゃないけど、さやごし食べるもんやきね、はあ、ほんで薄いみたいに硬い豆はでき、はああのまん丸になってあのいかにも身が入ったみたいな、ほら、うん、そんな豆にはならんわけよ。種類が違うの、うん、けどもこの間茹でたらちょっと加藤でねこう噛み締めができるき、うん、うん、そんなのったらなんとかならんかなと思って、うん、塩茹でしといてご飯に混ぜたね。薄いの豆はみんなさやで売るきね、うん、こんなしたら少なくなるやん、うん、もう一応だけでも違う。うん、それは剥いたらそのまま置いとくだけ。茹で、うん、使うだけ茹で。うん、じゃあそれは出汁で。もったいないのよね、こんなにしてあの、うん、このさやを食べる豆焼き。じゃあさやはさやで置いとって料理にしたらいいんじゃないの。硬いからもう硬いから今度噛んでね、うん、あのこう残るわけ、噛み締めっていうか。ああ、でも美味しゅうないわけよ。ああ、それでこうやってやったの。あ、かその豆自体が硬くなりすぎたらということ？皮がね、硬くなるき。ああ、で皮が柔らかいうちは皮ごと食べるということ。そう、うん。皮ごと食べるのはこの薄いの、うん、あの持ち味ですね。じゃあ硬くなったらそうやってご飯に中だけ出してやったらいいの？いや、ほとんどもうこんなにして食べる人おらん。ああ。あの柔らかいうちに全体を食べるね。もったいないじゃないこれ。うん。わかるか、これらの質問か。せんかったよ。ほら。うん。ほんで、身が、膨らんでないわね。うん。
ほんの少しになるやん。けど3人分ぐらいはある。うん。チラチラチラ。美味しかった？美味しい。全然美味しい。ね、美味しい、かなり。珍しい気やない？そんなことない。ほんでね、薄いの豆は、うん、豆を食べるエンドウやけど、硬いわね、うん、ちょっと。これは柔らかいき、すごく口触りがいい。お口触り。うん。これだけね、ちょっと、鞘が膨らんだのがあった。うん。全部まだ、未熟。あれ、あれ、あれはもう、この鞘にしておいてても構わんきとは言うつけどね、お父さん。火を食べてたりって言うけど、こんななっても食べれるよとは言うてある。ああ。うん。けどね、うん、来年もずっとおばあちゃん薄いばっかり作りよったのよ。豆は、うん、豆を食べるもんね。けどこれはほんと用途が広いと思う。うん、来年からこれにしようと思う。小さいこのくらいの時から食べたら美味しいきね。皮が柔らかくてサラダにして、うん、それと長いこと皮が食べれる。うん、こうなったらいかん。うん、これでもいた。はい。あと、それ、塩茹でにしたらいいの。うん。これ、どれ？これはもう硬い。綺麗な色しちゃう。うん。